月の朝、今日のうちに遠くへ行ってすまう私の妹よ。みぞれが降って表は変に上がる今。雨ゆうしゅとてつてけんしゃ。薄赤くいっそう陰山な雲からみぞれはびしょびしょ降ってる。雨ゆうしゅとてつてけんしゃ。青い純菜の模様のついたこれら二つのかけた陶碗にお前が食べる雨雪を取ろうとして、私は曲がった鉄砲玉のようにこの暗いみぞれの中に飛び出した。雨雪取ってきてけんじゃ。草原色の黒い雲からみぞれはびしょびしょ沈んでくる。あと少し死ぬという今頃になって、たくすよいっそ明るくするためにこんなさっぱりした雪のひどあんをお前はわたくすに頼んだのだ。ありがとう、わたくすのけなげな妹よ。私もまっすぐに進んでいくが、雨よしゅとてしてけんじゃ。激しい激しい熱やあいぎんの間からお前は私に頼んだのだ。銀河屋台よ、危険などと呼ばれた世界よ、それから落ちた雪の最後の一晩を歌切れの御影石材にみぞれは寂しくたまっている。私はその上に危なく立つ雪と水との真っ白な二層形を保つ透き通る冷たい雫に水だ。この艶やかな松の枝から私の優しい妹の最後の食べ物をもらっていこう。私たちが一緒に育ってきた間、見慣れた茶碗のこの愛の模様にも、もう今日お前は別れてしまう。ほらで、一人でいるわ。本当に今日お前は別れてしまう。あの閉ざされた病室の暗い屏風や蚊帳の中に青白く燃えている私のけなげな妹よ。この雪はどこを選ぼうにもあんまりどこも真っ白なのだ。あんな恐ろしいみぞれた空からこの美しい雪が来たのだ。生まれてくれたて今度はこたにわやのことばかりで苦しまないように生まれてくる。お前が食べるこの二碗の雪に私は今心から祈る。どうかこれが天上のアイスクリームになってお前とみんなとに清い糧をもたらすように、私のすべての幸いをかげて願う。